なんか実際にこう CM 出来上がっているのはすごく、なんでしょう、竹内さんのキャラクターがさらっとかっこいいことを言っているようでちょっと面白いことを言ってるっていう感じに映ってたと思うんですけど、実際に現場ではもっとなんか、なんでしょう、面白いキャラクターでやられたりもしていて、それがすごい個人的には面白くて、笑いをこらえながら撮影してました。やりすぎてマイナビ的にはちょっと NG だったのかもそうだったんですね。さりげなさが欲しかったそうでけすね、ど、はい、ちょっと反省したいと思います。竹内さんも爽やかだけじゃないぞってことをちょっとね主張しすぎたのかもしれないですね。はい、やっぱある天気ある、ありましたよね、きっと。はい、竹内さんどんな感いじでや、すか？僕はよくその二十歳までサッカーやってて、でそこからこの世界に行くためにオーディションを受けて、で今の事務所ホリプロにスカウトしてもらったんですけど、よく考えてどこなんだろうと思って、はい、なんか思い返したら高校3年生の修学旅行の時にはい、ハワイだったんです、修学旅行が。おお、贅沢に。でそのポリネシアン文化センターっていう有名なとこに行っはい、て、なんかそのハワイアンの人たちがダンス踊ってるんですけど、結構修学旅行生いっぱい来てて500人ぐらいいたんですよ。で誰か踊れる、なんか前に出てできるやついないかみたいな感じで、結構みんな手挙げると思って僕一生懸命手挙げたんですよ。そう、僕しかいなくて、で500人の前でなんかそのすごく大柄なちょっとがたいの人たちといろいろあったんですけはど、そういう時にこういろんな外国人の方とかから結構わーって拍手が起こったんですね。その時に人前に立つの結構気持ちいいなって思った記憶があって、あ、人前に出てなんかするのって結構こう盛り上げるのいいなっていう、その時からちょっと芽生え始めてたのかもしれないですね。修学旅行ではスターでしたね、僕は。私は、今の事務所のオーディションを受けた時なんですけど、中学1年生の時なんですけど、その時部活に入るか事務所のオーディションを受けるかどっちかにしてって母親に言われて、すごい入りたい部活もあったので本当に悩んだんですけど、じゃあ事務所のオーディション受けたいですって言って、今のとこ受けて入ることができたので、その時部活じゃなくてオーディション選んでいてよかったなと思いました。その入りたかった部活っていうのが気になります。ソフトテニスですか？ なんでですか？ 違います。違うんです。陸上部ですね。 陸上部、はい、種目は何を目指してたんですか？ちょっ幅跳びです。縄跳びですか？幅跳び。幅跳び、幅跳びじゃないで幅跳す。びじゃないです。ないです。全部違いますね。走りたかったですね。なんかその時に、3、今の事務所のオーディション何個かこう審査が1時、2時、3時とあるんですけど、こう3時ぐらいまで残っていた時だったので、部活は2年生になっても入れるかもしれないから、じゃあ今しか受けられないオーディションにしようって思いましたね。中学1年生からお仕事してるってこと？そうですね。うわ、すっげ、超先輩じゃん。いやいや、そんなことすない。いません、なんかいっいやいぱい話しかけたりしや、やて。めてください。すいませんでした、本当そんに。なことないです。やめてください。はい、でもチャンスだったり天気っていうのは日頃自分が気づかないところにすごく転がってたりするので、やっぱりこれから天気だったり、これからまた切り替えて頑張ろうってこう思っている人たちにやっぱりエールだったり、頑張ってっていう気持ちを込めて、このマイナビ転職のイメージキャラクターを務めたいと思ってますし、やっぱり自分もそういうチャンスを日頃見逃さずにつかめるようにアンテナをしっかり張って、今年も1年、頑張っていきたいと思います。なんか新しい一歩を踏み出す時ってすごく勇気が必要だったり、怖いなって思うこととかも、自分自身もあるんですけど、なんかそういう思いがあるからこそ、それをガソリンに変えて頑張れることもあると思いますし、なんかプレッシャーがないことの方が私は怖いと思うからこそ、
なんかそういうふうにドキドキできる時間も含めて幸せだなと思って向き合わせていただくようにしていて、だから何でしょう、新しい一歩を踏み出そうとしている方々と一緒に私もこれからも頑張っていけたらいいなと思います。